はい、皆さんこんにちは。今回はネットカフェでやってます。この間書き始めました、日本航空のボーイング787型機を進めていきます。さあ、今度は、あれだな、飛行機の定規とかも買おうかな。電車のしか持ってないですからね。よそう、結構あれですよね。飛行機ってなんかみんな同じように見えて、やっぱり違うんですよね。もうこうやってちょっと書いてみて初めて分かったな。
あれなんか、赤いインクがなんか、ここがまた難しいんですよね。ここはちょっと赤いペンでいくか。後でね、ちゃんと白いペンで修正しますけどね。
はい、ではちょっと、スカイタイムじゃないですけどね。これ、アスロラドリンクなんですけど、なんか、日本航空の飛行機でもなんか、スカイタイムって言って、なんかこんなような、赤いジュースかな、なんか出るんだそうですね。で、なんか紙コップにはちゃんとJAL の、鶴丸のロゴマークが入ってるいいやつですね。まだ乗ったことがないんですけどね。危なくて、すいません。多分この白いペンもそろそろもうインクが、あれですね。ちょっと、今日あたりまた、新しいやつ買いに行ってこよう。もうだいぶインクが減ってきてる。
危ない危ない。これか失礼。大体、もう大体787って全体的に白いイメージなんですね。よいしょ。
ですね。じゃあちょっともうそろそろ片付けの時間になります。もう10分ちょっとでもうネットカフェで出ますので、はい。なので今日はこの辺で終わりにしましょう。はい。ではご視聴ありがとうございました。